では岸本選手が4年生の中でのご自身を表す漢字お願いします。はい、私が自分を表す漢字選んだ漢字はこちらになります。強いという漢字です。まあそうですね、1年目からやっぱり箱根駅伝っていうのを走らせていただいていて、まあ、箱根を引っ張ってきたっていう、まあ、強い自負っていうか、まあ、自分は強いんだっていうふうな思いを込めて本当にこの4年間やらせてもらって、まあ、いろんな人からもエースっていうふうに言われてますし、まあ、自分としてもエースとして自分が何ができるかっていうのを常に考えて、まあ、この4年間走ってきて、まあ、その最後の年になって本当に自分は役職を持ってなかったので、まあ、そこで自分の役割はやっぱ結果を出すことっていうところだと1年間考えて、強い自分を見せるっていうところを意識して1年間やってきたっていうことを思いを込めてこの強いという感じを選びました。まあそうですね、もともと自分に自信があるタイプっていうか、あんまりその本番で結果その自分自身の力を出しきれないみたいないう状況がなくて、まあ、その自信もそうですし、まあ、そこまでやってきた、なんていうんですかね、その培ってきた陸上人生、何年間もう10年ちょっとなるんですけども、まあ、そこで培ってきたものをしっかり出そうっていうところがやっぱり毎回のその結果につながっていると思ってまして、まあ、その万全な状態でない中でもその今ある自分の状態の中でのベストを常に出すことができてるっていうのはやっぱりそのそういう思いっていうか、自分の中でのそのやってきたこととかを出そうっていう強い思いがあるんじゃないかなっていうふうに思います。まあ、ルーティーンっていうか、あんまり自分そのレース前とかに何て言うんですかね、あんまはしゃいだりしないっていうか、まあ、集中力を持ってその集中力上がるっていうところはやっぱり自分のルーティーンっていうか、そういうところがあるのかなっていうふうに思ってて、まあ、口数も当然減りますし、やっぱりよりそのイメージトレーニングであったりとか、まあ、こういうふうに走ろうみたいな集中力を持って、まあ、生活をするっていうところがやっぱ結果に結びついてるっていうか、自分のルーティーンの部分なんじゃないかなっていうふうに思います。こう練習だったり練習以外でもいいんですが、何か意識をしていることはありますか？はい、まあ、そうですね、やっぱり当然その練習、辛い練習、特になんかポイント練習って言われる練習があるんですけども、そういった練習で、まあ、やっぱりどうしても力のない選手であったりとか心の弱い選手を離れてしまう部分はあると思うんですけども、まあ、そういったところで、まあ、自分の強さっていうのを出して、まあ、絶対に自分は離れないっていうか、その4年生になってから本当にその集団を引っ張るっていう部分が増えてきて、まあ、そういった部分でも自分がエースとして走ってるっていうか、自分がチームを引っ張ってるっていう意識を常にその先頭で走ったりすることで意識をしてきたのかなっていうふうに思います。4年生になったっていうその最上級生として、まあ、やっぱり周りに目を配らなきゃいけないっていうふうな意識もついてきましたし、まあ、その練習結果であったりとか、その試合の結果、特にやっぱりもともと部屋人だった、あの同じ部屋だった後輩とかにはこうやっぱ声かけて、まあ、こういうふうに頑張っていこうみたいなふうな話はよくさせていただいてます。では今回の箱根駅伝での希望区間教えてください。まあ、希望区間っていうか、まあ、自分が走らなきゃいけない区間っていうのはやっぱり往路の2区3区であったりっていう、そういう主要区間になってくるんじゃないかなっていうふうに思っていて、まあ、1年目で走った、まあ、2区でまた自分が勝負して、まあ、そこで他大学のエースたちに、まあ、勝っていくっていうのが自分の仕事なのかなっていうふうに考えています。まあ、やっぱり駒澤大学さんが特に大きなライバルになってくるのかなっていうふうに思ってて、まあ、その中でもやっぱり田澤選手であったりとか鈴木芽吹選手あたりが多分2区に来るんじゃないかなっていうふうに考えてるので、そういった選手を意識して頑張りたいなっていうふうに思っています。今までの箱根駅伝と4年生で迎える箱根駅伝って心境に変化とかってありますか？やっぱり最後の箱根駅伝っていうのもありますし、まあ、その大学駅伝4年間やってきて最後のレースとなるので、まあ、自分が大学4年間で何をしてきたのかっていうか、何を学んできたかっていうのを全て体現する場だと思うので、他のレースと違って本当に全てを出し尽くす、まあ、自分の本当の全力を出し切る試合なんじゃないかなっていうふうに思います。まあ、やっぱり意識してる部分もありますし、まあ、自分としては今度のが一枚上っていうふうに感じていて、まあ、そういうふうに試合の結果でもそうですし、練習を見ていてもやっぱり今度は強いなっていうふうなのを思ってて、まあ、その背中を追っかけて、まあ、やってきた部分もあるので、そういった意味ではすごい意識してますし、良きライバルっていうか良き目標として、まあ、今度のことをすごい意識してる部分もあります。では最後に今見ている駅伝ファンに向けてメッセージお願いします。はい、本当にたくさんの応援いつもありがとうございます。本当に
たくさんの応援のおかげで、まあ、試合もそうですし、特に駅伝なんかは沿道の応援いただいて、まあ、そのおかげですごい頑張れるっていうか、自分の力以上のものが出せるところもあると思うんで、まあ、箱根駅伝、出雲駅伝、全日本駅伝で負けて本当に悔しい思いしましたし、まあ、申し訳ないっていうすごい気持ちもあるので、箱根駅伝こそは本当に勝って、まあ、ファンの方にすごい感動と勇気を与えられるような走りをして、まあ、しっかり勝ちたいなっていうふうに思いますので、応援の方よろしくお願いします。イースタイル作戦。